ばんは。間違えた。こんにちは。ゆふちょっとね、今日も15分しかできないんですけど、したいと思います。覚えてる？だってもちろん、あもちろん覚えてるよ。あ、そうだ、ネイルのお披露目しなきゃ。じゃん。かわいいでしょ。かわいいでしょ。一応755であれしておいた方がいいよね。あの、はじめましたっていう、はじめました、昼休みです。だってお疲れ様です。センスの良さが出るね。だって早くひな子が出る公園見に来て。待って、びっくり、急にあくび出た。全然眠くないのにびっくりした。ねえ、見に来てほしいにゃん、公園。大学はね、でもね、もう終わりますよ、前期。もう夏休みに入っちゃいます。もうちょっとで。単位取れてる？だって取れてると思う、きっと。夏休みの課題はないと思うけどな、大学って。あるのかな。いいな、今日も可愛いのやって、やったー。髪の毛茶色くなってきた。ほら、すぐ茶色くなるんだから。AKB じゃなくてどんなバイトして。でもね、その大学の友達にそのバイトとかさしてないから、ほんと最初ね、やっぱり最初ってさ、バイト何してるとかさ、そういう話するじゃん。今日も眉毛綺麗だって。やった、眉毛決まってるね。だって眉毛なんか今日うまくない？気のせい？なんか今日うまくない？それで、なんかそのバイト、その友達になる前ってそういう話するじゃないですか。でさ、バイトは何してるみたいな話さ、知った時に、私はしてないじゃないですか。なんかね、してないっていう話をして、これからって聞かれて、まあそんな感じみたいな感じで言って、それでなんかスタバの店員さんやってそうって言われました、友達に。
そばの店員さんやってそうみたい。私でもスタバってさ大変そうだよね。わかんないけど、バイトはしてないけど人笑顔にするし、どういうことって言われちゃう。でもね、友達、私がいつも一緒にいる子は知ってます。ちなみに私がいつも一緒にいる子は知ってますね。そうだからすごくなんだろうね、応援してくれてます。見に行きたいって。大学たち可愛いですよ、みんな可愛いのよ。そう、今はちょっとねテスト期間とかっていうのもあってね、ヒーナと友達だって毎日楽しそうだって。え、そんなことない。私と友達だったら多分めんどくさいと思いますよ、いろいろなんかね、めんどくさい気がする。確かにってやめなさい。そう、絶対めんどくさいよ。だって多分ね、そう、私本当に自分でも分かんないくらいやばいと思う。わがまま、そう、わがままなのかな、分かんないね。友達に聞かないと。あ、昨日はチーム8の公演、久しぶりにチーム8公演で、そう、うわー久しぶりだなって思った。そうだから結構ね、振り起こしとかも頑張ったんだよ。あー、ひらっぴさんたくさんバラありがとうございます。そう、昨日の8公演でプレゼントとお手紙もちゃんと受け取りました。ありがとうございます。そう、嬉しい、本当に元気出ますね。やっぱりなんだろう、なんか頑張ろうって思う。そのさ、もういただいたものは大事に使わせていただきます。物とかね、お洋服とか、お洋服なんかファンの皆さんのお洋服のセンスが良すぎて、なんか昨日もプレゼント見てたらもう可愛いですよ、お洋服が。なんか T シャツとかワンピースとか本当になんか分かってるっていう感じだから嬉しい。たくさん来ます、ありがとうございます。え、そう、配信でね、来たい。でもさ、すごくなんか可愛いお洋服なのね。だからなんかできれば
大学でその何大学とかで長くいる日に行きたい。意味わかるかも。とかあとは私服でなんていうのプライベートでもたくさん行きたい。プラお仕事とかでもね。でお腹鳴ったの聞こえたかな。恥ずかしい。コロナになってから一番めっちゃ日差しで一緒やな。だってぜひ来てください。待ってるよ。かわいい。だってやった。お昼食べてないまだ。聞こえてないだって。ああしん。ポカリとアクエリアスはどっちも同じ味じゃない。お昼今から食べる。ちょっとだけ。あとね、大学でね、なんかすごく多分本当にそのなんていうのアイドルやってるとかそういうのとかも全く知らずになんかねすごい可愛いと思ってで話しかけてくれる子がいて、なんか入学式の頃からずっと可愛いと思ってたんですって言ってくれてる子がいて、入学の時からなんか嬉しいって思っちゃった。そう、なんか理想の女ですってめっちゃ言われて嬉しいですね。でもそういえば友達と話してたんですけど、私ってやっぱりなんかちょっと怖いオーラが出てるらしくて、男性に女の子です。めっちゃドヤ顔で女の子です。だ男じゃないよね、女の子です。ちなみに私大学入ってからなんかゼミっていうやつの自己紹介以外で大学で男性の方とお話ししたことありません。全然結構ガチ。そうなんかねやっぱり怖いオーラが出ちゃってるらしい。最初やっぱり怖いって思ったらしい私のこと。でもわかる。そうだよね、怖いよね。だって私の目こんな今はさこんななんか輝いてるけどさ大学で多分こんなんだもん。こんなこれだもん。ちょっと怖いよね多分。ちょっとさこれがさクラスにいたら怖くない？多分私が他の人だったらこれを人を見たら思うもん。きっとこの人なんか感じ悪いみたいな、ちょっと怖みたいな。でも分かる、怖いよね。なんか話しかけるなオーラが出てるらしい。でもねそんなこと一切思ってないの。話しかけるなとか絶対思ってないし、で
もなんかそういうオーラがあるらしい、話しかけないでみたいな。そんなさ、そんなにやばいかな、話しかけてオーラ出しなよって。どんな感じ、こうやって目あったらこんな感じ、こんな感じ。そう、そうなんだよね。だから目の問題かな。目の問題じゃない？こうしててさ、これはちょっと怖いのかな？多分こうだから。いや、もっとこんなんなのかな？いや、それもないの。だから、もうこう。え、これどう？え、これどう？ちなみに、ひなかはプライベートであったら話しかけても平気なと。全然大丈夫です、全然大丈夫です、むしろ嬉しいです。そう、前もしーちゃんたちとディズニー行った時に、そう、僕らひなこちゃんですよねって話しかけ、そう、びっくりして嬉しかったけど、なんかもう、あ、なんか謎に焦っちゃって、ああみたいになった気がする。全然なんか話せなかったな。目が綺麗すぎるのかな、怖いんじゃなくて、優しい、優しいね、本当に本当に優しいと思う。普通に怖いのに、怖いんじゃなくてって言ってくれるあたり、そう、その時は女の子の、そうですね、アミの教えるよって、ああそう言ってた、可愛すぎて話しかけれないかな。俺が坂の時も優しかったよ、だってだってって。男は話しかけちゃダメでしょ。え、全然。でもなんか私よくその街とかで、まあさ、渋谷とかさ行くようがあった時とかさ、渋谷さってさ、もうなんかナンパの人が多いじゃないですか。でナンパとかされた時って私はなんか、いや大丈夫です、本当に大丈夫ですとかっていう断り方じゃなくって、本当に無視するんですよ。いや、なんかまだちょっと未成年なんでとかじゃなくて、ガチ無視するんですよ。だからなんかさ、ファンのなんか、奥原ひな子ちゃんですかってもし聞かれたら、それはもちろんもう嬉しいけど、そのなんかだろうな、すいませんとかもなんかナンパの人って思っちゃって無視するのね。だからすいませんじゃなくて先に言ってほしい要件を。だから道が本当に分かんない時とか、すいませんじゃなくてどこどこ教えてくださいって言ってもらった方がなんかいいなって思っちゃう。仕事してく、頑張ってね。いつも一緒にいなくなって、涙、なんで涙出ちゃうの。無知していいよ、だって。そう、でもナンパの人ってさ、どう対処したらいいか分かんないよね。無視でいいんだよね。
もう15分経ったのかな。そういえば、そろそろお時間が来ちゃってる。東京は怖いからね、だってね。ひいな見せて笑顔で手を振りたいなって。私も笑顔で手を振り返す。すいません、言ってしまうよ、礼儀として。そうだよね、困る。わかんないね、なんかどうしたらいいんでしょうね、こういうのって。まあ、じゃあ、あ、とりあえずランキング読みます。13位ひろゆきりんさん、ありがとうございます。昨日の劇場も見に来てくださってありがとうございます。12位まぼろしさん、ありがとうございます。11位あゆちゃん、ありがとうございます。10位かなさんともきのこしさん、ありがとうございます。9位アイスカフェアットマークリランチュ、明日稽古公演くねさん、おお、明日稽古公演来るって、イエーイ、待ってます、ありがとうございます。8位シーバーマサイヒロさん、ありがとうございます。なんか私声変、そんなことない。7位、あー読めない、誰か韓国語読めないです、助けてください。大学で習っているにもかかわらず、助けてください。じゃあ先に6位の方を語っていきます。6位ショート、ありがとうございます。5位ゆきたん、ありがとうございます。4位ペロペロチーナさん、ありがとうございます。3位くましろさん、ありがとうございます。2位にゃこアットマークひなこが中さん、ありがとうございます。昨日もにゃこさんも見に来てくれましたね、ありがとうございます。そして1位は、あ、間違えた。そして1位はひらっぴアットマークひなこにメロメロさんでした。ひらっぴさん、いつもありがとうございます。明日一緒見に行くよって、待ってます、イエーイ、ありがとうございます。で、7位の方なんて読む、そう、みんなわかんないよね、ちょっと。待って待って、なんて読むの、本当に本当になんて読むの、本当になんて読むの、ちょっと待って、どうしよう。あ、これこれこれ、プルンさん、ほんと絶対、困った、この今、プルン、ほんとだ、プルン、プルンさんですかね。カムサハムニダーン、ありがとうございます。カムサハムニダーン、ほんとだ、イエス、プルンさん、ありがとうございます。カムサハムニダーン、マシッソよ、ちょわよ、マシッソよ、間違えた。それでは見に来てくださってありがとうございました。この後も頑張ります。じゃあねー、バイバーイ。